事故が発生しており、現在、負傷者の救助を行っています。この影響で、松戸インター付近を先頭に2キロほど渋滞しています。次に、松戸インター付近で小型トラックが防護柵に衝突する事故が発生しており、現在、負傷者の救助を行っています。この影響で、松戸インター付近で第一走行車線が規制されています。また、事故による高野ジャンクションから三郷南インターまでの区間の通行止めは午後3時20分に解除されました。この時間、川口ジャンクションから大泉ジャンクションまで15分ほどかかります。続いて、外回りの情報です。この時間、川口ジャンクションから高野ジャンクションまで25分ほどかかります。次に、事故による三郷南インターから高野ジャンクションまでの区間の通行止めは午後3時20分に解除されました。続いて、工事のお知らせです。7月27日、夜23時から翌朝4時までの間、